人間も動物も子供のうちは母親の愛情を必要としています。たっぷりと愛情を注いでもらい、そのぬくもりを感じることで心が育っていくのです。けれど子犬のニコラスには母親の愛情が不足していました。それどころか生まれたばかりのニコラスは母犬に食べられそうになり、前足を片方失ってしまったのでした。危機に瀕したピットブルのニコラスを見つけてくれたのは通りがかりの人でした。それはまさに間一髪のタイミング。ニコラスは母犬から食べられかけていたのです。残念なことですが、このように母犬が子犬を食べてしまうことが稀に起こります。母犬が出産で神経質になっているせいだったり、弱い子犬が生まれたことによるものだったり、理由はいろいろあるようです。実はすでにニコラスの兄弟の中には犠牲となった子たちもいました。7匹で生まれた兄弟のうち3匹は母親に食べられて亡くなってしまった後でした。そしてニコラスも左の前足を母犬に食べられ、命を失いかけたところを助けられたのです。急いで施設に運ばれましたが、まだ小さなニコラスにとって前足の怪我の影響は大きなものでした。日に日に弱っていくニコラス、施設の人々はひどい目に遭ったニコラスのことを心から心配していました。なんとか元気になってほしい、そう願ってニコラスにとってより良い環境とは何なのかを話し合います。そしてニコラスは一人の女性に引き取られることとなりました。ニコラスは母親がいない分たくさんの愛情を必要としており、そのためには施設ではなく温かい家と家族が必要だと考えられたのです。このことがニコラスの運命を大きく変えました。これまでも施設の人たちから大切にお世話されてきたニコラスですが、この新しい家にはこれまでとは違う強い味方がいたのです。それが2匹の先住猫でした。彼らはニコラスを温かく包み込みました。寄り添い慈しみ、まさに母親のような愛情を持ってニコラスに接したのです。これこそニコラスが本当に必要としていたものでした。猫たちにぴったりくっついていると心から安心できました。そして体を舐めてもらうたびに自分が愛されているということを実感します。それはニコラスに生きる気力をもたらしました。自分は愛されている、大切にされている、その実感が生きる喜びにつながり、ニコラスの心を元気にしたのです。そして気持ちが前向きになると体にも良い変化が現れました。怪我で弱っていた体が回復し始めたのです。ニコラスはそれから数週間ですっかり元気になりました。今ニコラスは猫たちと幸せに暮らしています。とても辛い目にあったニコラスですが、その分今の幸せをしみじみと感じています。誰かに愛されるということ、それは本当に奇跡のようなことなのです。自分を大切にしてくれる女性と猫たちに感謝しながら、ニコラスは元気に毎日過ごしています。ご視聴いただきありがとうございました。評価とコメントをお待ちしています。